皆様始まる前に少し説明をですね、させていただきたいと思いますので、よろしくお願いします。皆さんこんにちは、おはようございます。私たちは南インド古典舞踊クンミのメンバーで、今日はインド人の女の子ソフィアにも一緒に踊ります。最初に踊る曲はガネーシャ・シャラナムといって、ガネーシャ神のことを歌った歌です。インドではこういったステージを最初にガネーシャの歌で始めることが多いんですよね。はい、そうですね。ありがとうございます。なので、ガネーシャの曲を選びました。続いて大人の、メンバーでプッシュパンジャリという、やはりこれも、スターティングのナンバーになるんですけれども、最初にオープニングのナンバーになりますが、それを踊って始めたいと思います。よろしくお願いします。では皆さん始まります。ありがとうございます。